皆様ご覧のように、ちびこたちもね、タコ上がれるという景色、やっと見えてきましたと。はい。なんだかこのワンちゃんたちも喜ぶような感じがしてますよね。なんだか、本当にね、人間と一緒にこんなにね、可愛いワンちゃんがいっぱい出てきた。なんだかコロナ終わっちゃうよということかな。もしかしてね、こんな感じです。なんだか面白い景色だと思うんですよね。久しぶりね、こういう風景が見れなくなっているからさ。本当にね。では皆様、今ご覧のようにですね、現地の人々がファミリーで久しぶりにビーチに来て、で、魚釣ったりとか、みんなね、楽しんでおります。こんな風景でございますね。はい。で、このなんかね、今歩いてるところがね、コンクリート、これはわざと作られて、なんだかね、なんていうんですか、みんなが、現地の人々の、なんかのんびりをするためというか、わざわざ、地元の政府からが作ってくれているということで、で、今ね、なんか皆さんが本当にね、久しぶりにビーチに来れるということで、みんなが楽しそうな感じがしておりますね。こんなもんでございます。で、あそこね、今ご覧のように、結構人も結構いますので、本当にね、少しずつ回復できたらね、嬉しいかと思いますので、なので他のところもおそらく皆様の国々の方も同じかと思ってますが、ね、そろそろ、一般的な状況というか、良くなりそうということで、今皆様ご覧のようにですね、あそこも、魚釣りの以外ね、ちょっとあまり見えないかもしれないんだけど、お兄ちゃんたちがね、ちびっ子たちか若者たちが、楽しく、なんていうんですか、タコだよね。これがタコを上がるという状況を見れるんですよ。前はね、先週かな、さっぱりこんなのって見れなかったんですよね。ということで、ただ、今週からはすでに、こういうような状況になりまして、本当に、感謝したいなかと、本当に嬉しいなと、みんなが思うと思うんですね。こんなもんでございます。すでに現地の人々はね、長い間久しぶりにビーチに遊びに来れないから、今ね、地元の人々もこのお兄さんたちが魚を釣ったりとかしております。なんかその地元の観光客だと思うんですけども、そういうような格好でね、もう、この場所に遊びに来てるということで、こんな感じでございます。はい、それとですね、今、もうすでにいっぱい、漁師さんの、小さな船ね、この船が大体ね、魚探すためなんですけれども、海に並べてあって、ということはすでに、なんだかね、アクティビティというのをやって始まりそうだと思っていますね。で、なんだかね、人々も、結構ね、こんな時間なんですけれども、まだまだ夕日のタイミングで来てないけど、もうすでに来てたということで、1週間前ね、とりあえずここに来ちゃったんだけども、見に来たんですね。ただその時まだ完全に静かだったんですよ。ということで、ただし、今週からはね、すでになんかいろいろなアクティビティがあるということで、で、あっちね、ちょっと遠いところなんですけれども、あれもあそこもね、結構、人々が遊んだりとか、ビーチの方にね。で、あそこね、今ご覧のように、あっちですと普段はね、ジンバランカフェという並びがありまして、大体観光客様ですと、ジンバランという地区、有名なスポットなんですけれども、その人気のあるっていうのは何かというと、大体シーフードバーベキューディナーということなんですね。まあやはりね、久しぶりに本当に完全に3ヶ月ほど、こういうような風景が見たことないなので、ということはみんなも楽しむんだろうじゃないのかなと思っておりますね。こんなもんでございます。今ね、このスポットも、空港からも近いなんですよ。ちょっとまあ、武器かもしれないんだけど、あそこね、あれは、橋みたいな、コンクリートでね、長いの、橋みたいなやつは、あれは、空港なんですよ。まあ、今のところまだ入国禁止という状況で、ということは飛行機が飛んできてないというふうになっております。こんな感じでございます。ちょっとあまりよく見えないかもしれないんだけど、しかしなんかね、最悪バリ島の、最近ね、どのような状況であるのか、特に公共の場ね、パブリックエリアっていう状態ね、なんていうか、お届けしたいかと思っております。